はい、どうもプラルでございます。本日もやっていきましょう。ということでですね、今回はですね、引き続きですかね、レジェンドストーリーの方をやっていこうかなと思います。ってことで、今回はこちらボルケーノ火山、こちらの方をやっていこうかなと思います。で、一応ですね、前回もやったんですけども、まあ、かなりひどい結果だったんですけど、このランダム機能をね、ちょっと一番最初に使ってみて、で、とりあえず、そして勝てるところまでランダムでやって、で、もしダメそうだったら、まあ、普段のこのね、こちらのパーティーで行きたいなと思うんで、それでは早速やっていきましょうか。じゃあ早速やっていきたいなと思います。じゃあ行きましょう。さあ、どのパーティー、うわー、そう来るか。あー、ちょっと待って、ごあー、待ってゴム猫ぐらいじゃないの使えるの。ちょっと待って、これ大丈夫か。他レベルが全然上がってないんだけど、あー、意外とでも壁耐えてるね壁耐えてるね。いいぞこれ。どうしようかな。他レベル上げてるのっていうのも、このあ、猫ドラがいる。これはでかい。大丈夫かな、射程が危ないんだけど。ギリギリ壁つむけば大丈夫。つむけば、あー、きついな。きついけど、でも、他に取り巻き来ないんだったら、これワンチャンあんじゃないこれ。ほらほらほら。で、あとは、そうですね。あーららら、吹っ飛んじゃった。まあ、もう一回出せますから。一応、こやつはそこまで HP は多分高くないと思うんで、とりあえず、このやられながらやっていくみたいな、ちょっと猫立てますか。ほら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 、いい感じ。他多分レベルみんな1だった気がするんだよな。確か、あー、ちょっと猫ドラが怪しいところだが、まあちょこちょこ出しながら行きましょうか。とりあえず猫ドラ詰めば大丈夫じゃないかな。多分ね、ここのボスはこれだけなんで、これ勝てればもういけますよ。多分いけますよ。あー、猫ドラがちょっと怪しいな。すぐダメになっちゃうな。まあ、とりあえず壁積んどいて、もうちょっとあれかな、こっちに引きつけた方が、よし、オッケー。じゃあ大丈夫だね。問題ありませんね。多分出てこないと思うんだよね。いやー、デスピレベル上げとけばよかったな。なんか速攻とかできそうだけどね。いろんなステージに関しても。まあ、それもちょっといろいろやっていきましょうか。はい。はい、終了でございます。はい、じゃあ次ですね、こちらやっていこうかなと思います。行きましょう。はい。でも、前回あれですね、初めて勝ったよね。初めてのランダムで勝利ということで。いや、待って、おい、どうしようか。ちょっとキューピッド出して。待て。ちょ、追いつかない。どれを出せばいいか、待って、考え中なんだが。いいぞ。いい感じだ。とりあえずもう、出せる分だけ出そう。よかった、ここでウィンディーって最高やん。めちゃめちゃ最高やん。いいぞ。あと他のちょっと衝撃がちょっとレベルがちょっと微妙なんですけど、とりあえずひたすら壁出せば大丈夫じゃないこれ。いけるんじゃないこれ。いやー、カーボン結構出てくるね、頻繁。あー、まずい。よし、オッケー。ノックバックしてるぞ。いいぞ、これ。ちょっと、いい、待って、自利品すぎるけど、割といい戦いしてくれてるよ、これ。おら、最高ですね。お財布が厳しいんだけど。財布がちょっと待って、厳しい。一体一体のね、コストが高すぎてね、すぐ財布が。頼むよ。お、いやー、待てよ。次のノックバックすればいけんじゃない。よし、おら、来た。すごい。今回すごいんじゃない。ランダムで今2連勝だよ。いやー、いいね。今日はちょっとテンション上がりますね。ということで、今回もこちらで終了でございますかね。てか、猫ボンバーの第3形態って結局これってないのかな。ちょっと図鑑も確認してないから、実際問題どうなんだかわかんないんですけど。ちょっとあればな。さあ。次も3連勝ぐらいしたいよね。できればね。まだ音がすごいんだけど、すごいな。イヤホン越しからでもドロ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 って音が、耳がおかしくなるぞこれ。もう終わりかな。長いな。さあ
最後に終了でございます。はい、じゃあ引き続きランダムでいきましょう。マグマさんいきましょう。これスタミナ7使うから結構やばそう。お、またウィンで行きましたね。これは嬉しいけど、ちょ待って待って、みんなコスト高いんだけど。え、ちょっと待って、大丈夫かな。え、ちょっと待って待って、厳しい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 。ジェンヌ積んで、オッケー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 。あー、いけるかな、ちょっと怖いんだけど。ちょっとこれジェンヌだけでなんとかなりそうじゃない。ジェンヌ結構ね、かなり有能ですからねほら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 、ジェンヌだけでいけるよこれ多分。やってみるか、とりあえずジェンヌで。無理そうだったらちょっと他のキャラクター出しとくけど。いいね。でもスタミナ70だからなんかヤバそうな気がするんだよね。最悪、まあまあまあなんとか。こやつらヌートもいるし。あー、そうくるか、そうくるか。あ、でもいいんじゃない。ほらもうジェンヌのこの沼にはまってくれてるからさ、ほら攻撃ができないと。おお、素晴らしいですね。お、これもまさか。あ、やばいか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 。いや、でもいけるよな、いけるよな。そうだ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 。オッケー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 。いいぞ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 。おっしゃさすがジェンヌだよね。もうさまさまなんだけど。あれ待って、また出てきたんだけど。もうしつこいんだけど、一回だけでいい気がする。ほらもう切ってるんだからね。もう終わらせてくれ、頼むから。あともうちょい、あともうちょい、あともうちょい。いいね、今回ジェンヌだけで終わりそうじゃない。あ、2体しつこいな、しつこいんだよ。よし、オッケー、終了でございます。はい、じゃあ次ですね、こちらですね、行きたいと思います。さあ今回のパーティーは、おーおーおお、まあドラゴンどうしようかな。あ、でもいいぞいいぞ。フィーバーだっけ。とりあえず壁はなんとかなりそうなんで、じゃあとりあえずあれかな、お財布ダメしてドラゴン積めば平気そうな気がするな。今回は問題ないよねこれ。あ、でもマダムもいるから、まあ、割といいぞこれ。まあ衝撃枠がちょっとあれなんですけど、まあでもね、コドラ積んどけば問題ないかなと。ほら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 、大丈夫だ大丈夫だ。あとはあれかな、天空出して、なんか大丈夫な気がするな。今回すごいぞ、かなり引きがいいのかな。前回がひどかったのかはわからないんですけど、ちょっとカリも出しますか。いやー、ちょっと進化させたいな、進化させたい。そう、あいにくこのアカウントに関しては経験値不足でね、全然レベルが上げられないんで、ね、うーわー、撃ってここで行くのね、やばいな。あ、じゃあ桃太郎ここさいるね、最高じゃない。ちょっと出すの遅すぎたんだが、待って遅すぎた。これで桃太郎で動き止めればもういいんじゃない。ほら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 、どう、ほら止めてる。いいぞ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 。さあ止めようか。え、2体出てくるの。よし、オッケー。もう財布は問題ないからガンガン出しましょうか。いやー、いいね、狙ったかのように桃太郎が入ってるな。これはいいですね。もう勝ちでしょこれは。これは勝ちだろ。すごいね、今回はこんなに多分勝つことはないと思うんだよね。3連勝はすごいな。別に何もレベル上げた感じないと思うんだよな。多分引き続きやってると思うんですけど、多分。いやー、いいですね。さあ頑張りましょう。次もいけるかな。うん、よし、終了でございます。はい、じゃあ次こちらですね、加工を守るもの。あれ、なんかこれで終わりっぽいな気が、わかんないや。まあとりあえず行きましょう。さあ行きましょう。待ってパーティーを把握させてくれよ。待ってどうしよう。とりあえずこれあれかな、強羅の猫ドラとりあえず一体出して。あ、狂気にいたんだね。オッケーいいぞこれ。いい、あ、待ってよ、やめて、出さないで。ちょっと無理だって。お、いいぞいいぞ。とりあえず待って、とりあえず出すだけ出す。出すだけ、だだだだだだだ。うん、
待ってって。でもいいじゃないこれ、ほらほらほら、割といい仕事してるねみんな、最高。この戦いを待ってたんだよ、最高ですね。アキラがちょっとこの部分そんな強くないんじゃないの、猫ドラこの。あーでも最高だねこの戦い、大丈夫、猫ドラと一応壁積んどけば問題ないんじゃないかなと。あとはまあ積まれたらあれかな、狂気輪出して。やべえ、壁がねえ、待って、全然ダメだったんだけど。待って、おー、ということでちょっとですね、負けてしまったので、まあ、いつものパーティーに戻ってやりたいと思います。いやー悔しいな。とりあえずまあ序盤の方はここでさ、あれなんだよね、意外とブンブンが出てきた時やばいんだよ、結構厄介だから、ちょっとそこなんだよな。ここだ、ギリギリなんだよ、意外とギリギリなんだよ。よし、オッケー、とりあえずもう出せる分だけ出そう。あーきついな、しかしきついな、こんなきつかったっけこのステージって。もう最初だよね、まあ超特急とかいればな、そこで足止めとかできたんだけど、今どうやって今まで勝つのか覚えてないんだよね。よし、もう大丈夫だね、オッケー、大丈夫ですね。さあ行きましょう。よし、もう余裕だね、余裕、バチコイよ。お、はい、バイバーイ。ということでこれで収録な、もうスタミナないんだが、もう多分残り5ぐらいしかなかった。え、待って出てくるの、ちょ待って、不意に出てくるのやめてくんない、まだ残ってましたみたいなこの勢いでさ、あれでしょ、その中でみんな言ったのをさ、寝てて忘れてるみたいな感じで、まあいいや、はい、終わりです。あれ、まだあるの、ちょっと待って。はい、ということでちょっと急遽スタミナの方を貯めてきまして、こちらメラメラカルデラの方やっていこうかなと思うんですけども、ちょっとスタミナがねですね、もうかなりこれ170ってことで相当やばいのかなと思うんですけどもね、とりあえずちょっとやってみたいと思います。じゃあ行きましょうか。まあこれで一応多分最後、おお、城がちょっと待って、カンストみたいな9999ってなってるけど、なんか怖いな、しかも狭くね。え、待って、狭い、これは理解飲み込めないんだけど、待って、これ何が出てくるんだっけ、出てこない、いや出てくるけどさ、え待って、何が出てきたかもう覚えてないぞ俺。とりあえずまあいいや、お財布舐めしよう。なんだろう、何が出てくるんだろう、ちょっと待ってよ、スタミナがあの量だからちょっとやばいの出てきそうだよな。これで勝てるのかな、またサイクロン系とかだったらやめてよ、もう確実にこれ無理だから。それだったらまたスタミナ貯めて1からになっちゃうよな、サイクロンいやらしいんだよね。いやどうだろう、あ、お財布がマックスだし、まあまだまだ大丈夫。あれ、これから出てこないってことはこれがもうあれなのかな、キャラ最大数なのかな、敵のどうかな、ちょっとやってみるか、実験的にピャッと。違うか、いやそうだね、多分それっぽいな。ってことはどうやろう、そんなキャラは少なくないけどちょっとやばいのかな。やべえ、お財布見てなかった。じゃあもうドドンとやって、もう16165いったらもう一気にいきましょうか。はい、とりあえずまずジェンヌたくさん出しといて、でそれからまあドラゴン積んで、あとはまあムードとかをまあ徐々に出していけばいいんじゃないかな。まだ城の方は大丈夫そうなんで、まだ大丈夫です、ね、
いや怖いよ怖いよ、本当に怖いよ。何出てくるかがわからないからね。もしかしたらあれだよね、スマホ版じゃない敵が出てくる可能性もあるからね。こんなスタミナ使うっけ。あ、もう溜まりますね。じゃあもうジェネで行きましょうか。よし、じゃあ行きましょうか。さあガンガン行きますよ。でドラゴンに積んで、あとはまあお財布、敵次第でお財布のさあれがあるから、さあ何出てくるでしょうか。じゃあもうドドドしましょうか。なんだ、え、何出てこないやつ。ちょっと出撃制限食らっちゃったけど、え、出てこないのこれ。ん、え、まさか、え、あー、そういうやっちゃ。なるほどね。あー、この波動バカか、この波動バカか、ちくしょう。これは厄介だな。あー、やべえ、忘れてた、出撃するの忘れてたんだけど、はいそんな問題なかったんだけど、なんだよ、大丈夫だったわ、よかったよかった、よかった。いやー、ということで今回なかなかいい戦いしてくれたんじゃないですか、ランダムにしてもね。いや、次回もちょっと期待していこうかな。どこまで勝てるかはちょっとわからないんですけど、多分徐々にドアムーンでもうね、難易度の方が多分もう上がってきてるんで、とりあえずさあ、はい、終了でございます。はい、ということでですね、今回はですね、こちら、フォルケーの火山ということで、今回はなかなかね、面白かった戦いかなと思います。で、次回ですね、これ、青ザカナの方をやっていこうかなと思います。で、上の方ですね、その上に軍艦島って書いてあるんで、もう少しね、多分もうウルルンの方が来るのかなって思うんで、引き続きですね、ちょっとやっていこうかなと思うんで、次回も見ていただければ嬉しいなと思います。ということで、ここまでご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。おー、またね。